今よりも一歩幸せに。どうも、釣りって学べるです。今回は冬アジング2023ということで解説していきます。一般的に冬はアジに限らず海水温の低下に伴って魚の活性が下がる時期です。おかっぱりアングラーにとっては文字通り冬の時代が到来するというわけですね。じゃあ、春まで待ちますか？待てるわけないですよね。釣りをしていないと禁断症状が出てしまう、そんなあなたのために、どうすれば冬でもアジを釣ることができるのか解説していきます。結論は次の通りです。海水温が安定しているところに居つきやすい。プランクトンや酸素が豊富な海底でほとんど動かず過ごしている。リトリーブによるプランクトンパターンで釣れる可能性が高い。海水温を調べるためのアプリをうまく使いこなす。ということで本日の目次です。アジの適水温は、冬のアジはどこにいる？冬アジの釣り方は、適水温はどうやって調べるの順に解説していきます。動画の最後には特典パートとしてアジの美味しい食べ方をご紹介いたしますので、最後までご覧いただけたら幸いです。それでは本編に入ります。アジの適水温は、アジの適水温は16度から25度で、この温度域はアジが捕食活動をする温度と言われています。その中でもアジの活性が最も高くなる水温は19度から23度とされています。逆にアジが活動できる限界水温は10度と言われています。アジの主なベイトでもあるカタクチイワシも適水温15度から25度、生存水温10度とアジに近い適水温となっています。1月、2月ともなると水温が10度を下回る場所も出てきます。アジやイワシが生きられない水温なんだから釣れるわけがないですよね。大丈夫です。この後にしっかりと釣れる場所を説明しているので楽しみにしていてください。では、このように海水温が下がった場合、海の中はどうなっているのでしょうか。まず、アジの餌となるプランクトンの繁殖スピードが減少します。プランクトンが減れば、それを捕食するイワシなどのベイトも減少します。ベイトがいなければ泳ぎ回るだけ無駄ですから、アジはできるだけ体力を使わずにおとなしくしているということですね。でも、決して断食しているわけではないので、餌を見つけたら基本的には食べます。そんなアジにルアーを届けるのが我々アングラーのお仕事というわけです。アジはどこにいる？それでは冬のアジは全くいなくなってしまうのか？もちろんそういうわけではありません。まずアジの説明の前に冬の海の特徴を説明すると、溶存酸素量が多くなるということが言えます。溶存酸素量とは海水中に溶け込んでいる酸素量のことを言います。酸素量は海面付近で最も多く、また海水に溶ける酸素量は海水温によって決まってきます。そして酸素は水温が低いほど水に溶けやすいという性質を持っています。それではもう一度海の様子を確認してみましょう。表層付近は潮の流れで水温が低くなります。ボトム付近は流れが安定しているため、温かい水が残っている状態です。先ほど説明したように、アジも寒いのは苦手なので、暖かい場所、つまりボトム付近を好むということですね。でも、すべてが居座るというわけではなく、大きく二手に分かれることになります。安定した水温を求めて、港内や湾内にじっと居座る居つき型のアジと、適水温とベイトを求めて渡り鳥のように外海を目指して出ていく回遊型のアジに分かれます。これらの特徴を踏まえて
冬のアジが釣れる具体的なポイントを説明すると、漁港の外側よりは内側の潮が緩い場所、港湾部の湾王付近やスロープの際、船の通り道である三尾筋、温排水が出ている場所となります。夏とは違って潮の緩い場所というのが一つのポイントです。これらの場所を重点的に探っていくと、冬アジに出会える確率が上がります。そして、五木型のアジの大きな特徴として、型がいいということが言えます。五木型のアジは、できるだけ体力を使わずに海底に留まっています。冬の海底は溶存酸素量も多く、栄養や酸素は取りやすい環境になっているため、脂の乗ったデカアジが期待できるということです。冬アジングはめちゃくちゃ寒いですが、その分メガ、ギガ、テラアジに出会える絶好のチャンスと言えるわけです。想像しただけでも最高ですよね。冬アジの釣り方は、先ほどアジには回遊型と五木型の2種類がいると説明しました。このアジには捕食する餌にも大きな違いがあります。回遊型のアジは小魚などのベイトを好み、五木型のアジはそこに溜まるプランクトンを好む傾向があります。それではそれぞれのパターンで説明していきます。回遊型は朝まずめ時の活性が高い時に、若干重めのジグヘッドを使ってちょんちょんと上下に動かしてふらふらっと落とすフォールで食わせるような釣り方になります。地合いが短いことが多いので時間との戦いです。次に五木型のアジは回遊型のアジと違って上下に動くことを嫌う傾向にあるので、ワームをプランクトンに見立ててゆっくりと漂わせるリトリーブによる釣り方になります。こちらはちょっと前にアップしたアジングのテクニックという動画でも解説していますので、ぜひご覧ください。つまり、下手な経験者よりもただ巻きしかできない初心者の方がボコボコ釣ってしまうということも起こり得るわけです。そして冬アジングは寒さだけでなく北西の偏西風との戦いでもあります。そもそもアジングは軽量のジグヘッドなどを使うので、特に風の影響を強く受ける釣りです。風に煽られてキャストもままならず、キャストできてもルアーがどこにいるのかもよくわからず、寒い中で何をやってるんだろうと心が折れた方も多いですよね。ですから、プランクトンパターンを意識した 1g 前後のジグヘッドだけではなく、最低 3g 程度のジグヘッドも持ち込むようにしましょう。適水温はどうやって調べる？先ほど冬アジは水温が大事だという話をしました。でも、どこぞの学者のようにいちいち調べるのも面倒です。では、どうやって海水温を調べるのか。せっかくなので文明の利器を使っちゃいましょう。それはご存知の方も多いと思いますが、ウィンディというアプリです。アプリでは色で海水温が確認できるようになっています。このアプリはその名の通り、風速、風力を調べるアプリで、風裏を調べるのに役立つだけでなく、波の高さ、海水温など天候に関わることはほとんど調べることができます。まだインストールしていないという方がいれば非常に便利なアプリなのでインストールしておくことをお勧めします。それでは本日の復習です。アジの適水温は16度から25度のため、冬のアジは比較的温度が安定している海底や温排水の流れ込みなど海水温が安定しているところに居つきやすいです。冬の居つきアジはプランクトンや酸素が豊富な海底でほとんど動かず過ごしているため、脂の乗ったデカアジに出会える絶好のチャンスです。
このイツキアジはリトリーブによるプランクトンパターンで釣れる可能性が高く、複雑なロッド操作が必要ないため、初心者の方でも釣れる可能性があります。そして、冬アジを釣る上で最も大事である海水温を調べるためのアプリ、ウィンディーをうまく使いこなしましょう。春や夏よりも難しいことは間違いありませんが、それでもこの動画がきっかけでアジングを始めてくれる方が出てくれたら嬉しいです。それでは特典パートです。ここではアジのおすすめの食べ方を2つ紹介したいと思います。まず1つ目はチーズアジフライです。身の間にチーズを挟み、外側を大葉で巻いてフライにします。チーズがとろりと溶けて、いつものアジフライとは違った味わいです。さらに大葉を巻くことで、魚の風味が苦手な方も美味しく食べられる一品となっているので、ぜひお試しください。2つ目はアジのカルパッチョです。ただの刺身も美味しいのですが、洋風にドレッシングで食べてみてはいかがですか？これはこれでお酒に合いますよ。他のおすすめの食べ方についても、ぜひコメント欄で教えていただければと思います。釣りって学べるには、Discord を使った釣りコミュニティ、釣りシティもございます。ジャンル問わず釣り好き同士が集まる仮想都市を目指しております。動画内の超過報告などもこのコミュニティで募集しています。あなたも住人となり、今よりも幸せな釣り生活を送ってみてはいかがですか？登録方法と招待リンクを説明欄に貼っております。説明の通りに操作していただければすぐに登録も終わりますので、こちらも合わせてよろしくお願いいたします。釣りって学べるは公式 LINE もございます。個別相談や情報発信の場として活用しております。こちらもリンクを説明欄に貼っておりますので、リンクをクリックして友達登録するだけなので簡単です。さらにオリジナルステッカーやキーホルダーも販売しています。こちらも説明欄のリンクから購入ページに飛ぶことができますので、よろしくお願いいたします。釣り場でタックルボックスに貼っている人を見かけようものなら泣いて喜びます。釣りって学べるは、今よりも一歩幸せにをテーマに5つの力を身につける授業を配信しております。釣り具や釣り場を選ぶ力、潮や天候を読む力、状況に合わせて変える力、魚を釣る力、釣り場を守る力。今日が人生で一番楽しい日です。釣りは参考になることはあっても答えはありません。自分の頭で考えて行動して改善していくことが釣りの上達や楽しさに結びつくと思います。これからも釣りを学んで幸せな道を歩んでいきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。